芋がいる。鍵じゃないやつ。寝てる。寝てんのかな。こっちも寝てる。美味しいね。痛いね。美味しいね、デザート。ね。目の前に行くしかない。意外と行けんだよな。行きますか。うわ。出てったもんね。いるか。失礼いたします。
可愛いね。可愛いね。ノリノリじゃん。なんだこれベタ尻餅はつかないでね。ベタベタでもなんかここにいたよね。ここにいる時にマジではじゃあ。